皆さんこんにちは。作曲家の西村直樹です。今日もウィンナースタジオからお送りしています。今日2016年4月の24日日曜日、今日の崇拝の言葉は笑いのご来光、笑いのご来光。そして、今日の BGM は大釈迦牟尼讃歌、歌声の釈尊をお送りしています。その中から今日は上洛涅槃。涅槃というタイトルですね。涅槃はご存知の通り、お釈迦さんが亡くなったその時の涅槃ですね。この作詞である仏教主人の宮本光賢先生、宮本光賢さんは元仁和寺の教学部長でもありましたが、今は岡山の朝鮮寺の名誉住職、そして小豆島のお寺のご住職でもあります。この中に書かれているこの涅槃についての一節をご紹介しましょう。こういうふうに、楽譜とともに解説もこういうふうに書いてくださってるんですね。この中で釈迦牟尼は年80歳、年老い死が間近くなった、ふるさとへ帰りたいと願う心は世尊とって同じで、最後の旅北帰行が始まった。北国ヒマーラヤの山麓のふるさとが目に浮かぶ。しかるに屈しながら城一を流れる抜体、川の西の岸サーラ林の中に行き着いた時、ついに命たゆ遺言にバヤダンマーサンカーラアッパマーデーナーサンパーデータ、全ては移ろい変わる、おことりなく努め励めよ、諸行無常の可能性を生き、さらに一生の終わりに悔いがない、他人より苦労が多く勤め励んだからといって何の後悔があろうか、そんな人生があっていいという人間への素晴らしいメッセージです。この時春の真っ只中、花盛りの森の木はたちまち色を失い、人々の眼前が真っ白くなった。あたかも鶴の羽のようにというのは、最愛の人に死に会えば誰しも同じであろう。森には人々だけではない、多くの動物たちも集まった。だから52類という。釈迦牟尼はその一生涯不思議とか奇跡が行われたことはない、ただ臨終の時に気になることが伝えられている。利天の母マーヤが不滅の薬を袋に入れて投げかけたが、高い木の枝に引っかかり地上には届かなかったとか、流れてやまない大河が一瞬息を飲んだように静まりに帰ったとか、長い伝道生活で日焼けした真っ黒な体はさらに焼けると紫がかって見える、島の色心と尊ばれる。人生は重きにをもって遠き道を行くがごとし、その注釈劇は死別人である。馬車馬のように働いて今安息を得た。そして山のごとく積んだ功徳を薪にして自身の亡きがらを荼に伏したと伝える。その際自らの胸から火を出して焼いた。自分のことは自分でするという仏陀の教えであろう。そして今の際にもかの地頭明法頭明の教えが聞こえたというのは錯覚ではあるまい。お棺の中からもう一度立ち上がって述べられた言葉がある。より金冠出現図で知られるが、各社釈迦牟尼の最後のメッセージがそうであったろう。
歌っているのはですね、武山流護衛画の池戸義久さん、そして遠藤顕明、そして今歌っている下村翔と金剛流護衛画の栄冠でもあり、室生寺の宗務総長でもあられます。この最後の曲、歌声の釈尊の中から涅槃をお送りしています。とても心に染める素晴らしい歌声だと思います。ぜひ、皆さんに手に取ってですね、この歌声を、そしてこの素晴らしい詩の内容を感じ取っていただければ幸いです。コンサートでもこの4人の歌声でコンサートをさせていただきました。なかなかこの歌声の釈尊のコンサートをすることができないです。というのは皆さんとてもお忙しいということと、いても一度釈尊の一生を描いた、それをぜひ聞きたいというお声もあります。世に伝える自灯明、法灯明、自らの心に火を灯し自ら生きていくという、それが大釈尊の教えですけれども、それでは今日一日が皆様にとって素晴らしい一日でありますように。作曲西村直樹のアルバム歌声の釈尊をお送りいたしました。